折れた USB メモリでやってはいけない3つのこと。1つ目は無理に差し直すこと。端子がずれてショートするとメモリチップまで壊れて復旧不可能になることがあります。2つ目はテープで固定したり角度をつけて通電すること。接触が不安定なまま電気が流れて基板を焼くリスクがあります。3つ目は得意でないのに自分でハンダ付けや分解すること。パターンが剥がれたり静電気で状態を悪化させることがあります。大事なデータなら通電せず保管して早めにプロにご相談ください。